小牧基地に行ったんですよ、愛知県の。で、輸送機がメインの航空基地なんですよね。戦闘機はだから全然ない。で、が結構初の試みだったらしいんですけど、すごいね、参加型のイベントが多くて、の輸送機なんですけど、それとね、人が綱引きするとかね。すごくないですか？輸送機の路上滑走してるやつに乗れるんですよ。動いてるやつに。コンビニに併設されてる、軍用品も売ってるんですよ。普通に自衛隊の人が、日用品って使う、として使う靴下とか、下着とか、ベルトとか、そういうのを売ってる。そっちにまあ捕まっちゃったよね。オープンベースで、売ってないものがありすぎて。まあ、捕まったね、あそこうん。で。タバコを吸いながらね、喫煙所があったから。吸いながらこう、じゃあこれ吸ったら行こうかとか言ってたら、整理券は終了しましたって来て、終了したんかい！終了するんかいって。ただのバカなんやけど、ただのファミマじゃなかったんだよね。で、隊員さんたちがご飯を食べる喫茶店とかがあるという。自衛隊の人が普通にね、カレーとか食べてる横でご飯食べれるの。で、タバコ吸うところにも自衛隊員さんがおるから、うん、話ができる。話ができる。で、小牧基地ってもともとその輸送機しか飛ばない輸送機メインのところだから、あんまりね、もともとあんまり人気がないらしくて、見てほしいなって思いましたね。